ようこそ。歴レポチャンネルの風千代です。いろんな歴史を紹介するよ。チャンネル登録ポチッとしてもらえるとめちゃくちゃ感激。今回はハリス朝鮮総督からダメ出しされちゃったという話です。それではスクープです。朝鮮日報で17日、アメリカのハリス大使に対する記事を掲載した。記事によると、韓国大統領府と政府、与党、共に、民主党は、17日、北朝鮮関連事業について、韓米協力と制裁遵守を強調した、米国のハリス駐韓大使を集中的に攻撃した、と報じた。韓国では、日系であるハリス大使を捕まえて、ハリス大使は朝鮮総督のようだとした上で、太平洋艦隊司令官を務めていたので、外交にはあまり慣れていないのでは。とかありえない発言を連発しているようだ。ハリス大使は、日本人の母と在日米軍兵士だった父との間で日本で生まれた。ニューヨークタイムズ紙やガーディアンの特会新聞社は、ハリス氏のひげが外交問題として浮上したと報じた。米 CNN は、関連記事の中で、ハリス氏は日本人ではなく米国籍だ。彼を日本の血統と呼ぶのは、米国であれば間違いなく、人種差別とみなされるだろうと指摘している。アメリカでは、こういった生まれや血統といった事柄に敏感で、下手するとポート化する恐れもあるくらいだ。いつもながら、あまりにも、白のかける発言としか言いようがない。しかし、空気が読めないお隣さんの、ある与党支持者らは、ハリス大使のひげについて、日本の巡査だと指摘するなど、個人攻撃まで行っている。こういった韓国側の発言を受けて、ご本人のハリス大使は、20世紀に日本に抵抗した韓国の独立運動家の中にも、鼻のひげを伸ばした人物がいたとも述べ、アン・ギュン軍、ヤン・キャン法、その例に挙げたみたい。ハリス大使は、さらに、私は、通関日本大使ではなく米国大使だ。植民地の歴史を私に押し付けるのは、間違いだと考えると、主張した。笑えるくらい至極当然の正論で、というか、一国の大使に、こんなこと言わせんなよってくらいのレベルなんだけど、韓国側は、完全に、差別発言をただ繰り返しているに過ぎない。韓国大統領府、政府、与党が、年初から反米世論を煽り、北朝鮮関連事業に、全力を投入する背景については、4月に予定されている、国会議員選挙を意識したものらしいんだけど、それよりも、現在、韓国の現状といえば、住宅価格の高騰、就業率の低下、景気不振、日韓対立など、国内外における、ほぼ全ての政策において、まともなものが、全く見当たらないとの指摘をされている始末。共に、民主党の中からも、政権獲得から4年目になっても、南北関係に、何の成果がない場合、逆風にさらされる恐れがあると、懸念する声もある。そのため、与党などは、選挙前までに、金正恩氏の韓国訪問といったイベントを実現させ、否定的な世論を一気に吹き飛ばしたい考えもあるようだ。金正恩氏の韓国訪問が難しいのであれば、南北離散家族再会や、金剛さんの個人観光など、選挙に向けた大きな材料を手に入れたい思惑があるようなんだけど、ハリス大使が16日に釘を刺したように、韓国政府の暴走的な南北協力の推進構造について、米国と事前に緊密な協議が必要だと警告したのは、北朝鮮に対して制裁発動している状況では当たり前の話だと思うんだけど。東亜日報では、トランプ政権はハリス氏の発言が韓国で波紋を呼んでいることを受け、ハリス氏を支持する意思を再確認した。米国務省報道官は17日、ボイスオブアメリカで、ハリス氏は国務長官と大統領の意向によって働くとし、パンペオ前国務長官は、ハリス大使を大いに信頼していると明らかにした。いやー、お隣さん、年初から元気はつらつで、飛んでますな。今年も面白くなりそうですね、皆さん。どうだった？もしよかったら、他のコンテンツもあるんで見ていってください。あなたの許せる時間にまた会えたらと思うので、チャンネル登録をお願いします。ご清聴ありがとうございました。ではではまたね。